さーて、久しぶりに砂漠までやってきたぞ。砂漠にはね、ほら見て、これサボテン、サボテンがねあるね。ちょっと今回サボテンでも回収していこうかな。よいしょ。サボテンはね、地面のこの砂を回収しちゃえばね、上のもの全部壊せるし、もうなんならね、横にブロック置いちゃえばこうやってね、回収できちゃうのね。ああ、すごい簡単に、すごい簡単に回収できる。そうだ、サボテン畑を作ろう。はい、ということで、今回のフタクラは、これで緑の染料作りたい放題、超簡単に作れる自動収穫サボテン畑3選を作っていきたいと思います。昔から自動畑がたくさん作られてきたサボテン畑。今回は豆知識もちょこっと交えながら、効率が良くて見た目が違う自動収穫サボテン畑3種類をサクサクっと作っていきます。ちなみに、フタクラ2022の目標は、全進捗解除、施設100個建設、モブ博物館の作成、この3つの目標を今年中に全て達成していきます。はてさて、今回はどんなサボテン畑ができたのか乞うご期待。あ、動画が面白かったら評価、コメント、チャンネル登録もよろしくね。はい、ということでね、今回もフタクラ続きやっていきたいと思います。今回はね、サボテン畑を作ろうという感じなんだけども、なんだこれなんでサボテン畑を作ろうか考えてるかというと、ちょっとね、こちらをご覧ください。はい、今ね、空中のこのポータンとかやってきたんだけども、見てこれ。あ、いや別に全然いい感じなんだけどやっぱいかんせんね、ちょっと彩りが足りない。なんか同じような色ばか使っていて、ちょっと彩りが足りないなと、フタクラワールド彩り足りないなってちょっと思ってきました。こんなにたくさんのものがあるにもかかわらずね、使ってる素材がね同じような感じなんで、もうちょっといろんな色とりどりどりどりな感じのものをね、建材として使っていきたいなと思い、今回からちょっと染料やらなんやらをね、自動でゲットしていくみたいなものを作っていこうかなと思います。ちなみにね、今回もね、ででん、この辺りを整地してね、今回作るサボテン畑3種類あるんだけど、それ用の場所を作っておきました。ってことでね、向こう行きましょう。いや、エリトラが合うと楽でいいね。こんなサクサク行くことができちゃうからね、ヒュースタッドレス。はい、ということでね、私ハムアーツ出身なんで、スタッドレスタイヤあんまつけたことないんだけどね。よいしょ。今群馬にいるんでね、スタッドレスタイヤつけないとちょっと事故るんだけどね。ということで、今回ね、こんな感じで 1,2,3,4,5,6,7×7 マスのものと、あと 7×7 の中のひし形のものと、あと 11×11 のちょっとデカめの場所を取っておきました。3つ作っていきましょう。まずは 7×7、 まあすごく単純なものです。あ、ちなみにサボテンもすべてね回収しておいて、29個ありました。つか29個しかありませんでしためちゃくちゃ少なかったんだけどね。まあまあまあ、まずはじゃあこういう感じでブロックを設置して、 7×7 のね、一番簡単というか、まあ小スペースな感じの、一番小スペースって言っときながらこっちの方が小スペースだけども、まあ簡単だな、わかりやすい。サボテン畑を作る時のもう基本的な作り的な感じのものをやっていきます。はい、こういう感じで隅っこのチェストを置きたい部分だけ少し開けておいて、ここにはねチェストを設置して、チェストを開くことができるように階段、見た目的にはこう逆の方がいいかな、階段をこういう感じで設置しておきます。ここの階段はこっち向きからこうやってやった方が見た目がいいようになりたかったなこっちからこういう風にやった方が見た目がいい。あ、だったらこっちも同じようにこうやった方が見た目いいのかな。いいのかこれあんまり良くないか。まあ好きなように作ってください。これでねチェストを開くことができるんだけど、あー夜ですね、夜だ。あ、ベッドがねえ。今回結構ね、あと1、2回寝ると思うからね、ベッド持ってっちゃいましょう。っていうかさ、バージョン 1.18 からかわかんないけどさ、寝てても次元度から帰ってくるとき、初期スポーン地点になるんだけど、これっていつから？バージョン 1.18 からなのかな？ちょっとわかんない。おはようございます。そしたらね、ここにはね、マグマを垂らします。なんでマグマなんだ？はい、ここには水をね、垂らします。こういう感じでね、この隅っこから水垂らすが、ちょうどね、ここに行き着くようになってます。なんでここ外しちゃって、ここにはね、チェストに行くようにホッパーをつけます。はい、こんな感じ。これでどこにアイテムが落ちてきてもね、このホッパーによって吸い込まれて、このチェストの中に入っていくようになりました。そしたら、今度はサボテンを設置していきましょう。サボテンを設置するにはね、下が砂である必要があります。砂はね、固形ブロックの上にしか設置できないので、こういう感じでブロックを置くんだけども、この上にね、まあ、これでもいいんだけどね、この上にサボテンをダダダ設置しても、まあ、水流見た感じ、どこに行ってもしっかりね、こうやって行き着くんで、この上にサボテン設置でも
いいね。あーそうね、この上にサボテン設置の方がもしかしたら見た目いいかもしんないな。まあいいや、本来想定してたのはね、もう1マス上です。ポンコツく、うわ雨降ってきた。雨ちょっと待って、雨はいかちょっと10分待ちまーす。はーい、おはようございます。雨が止みました。朝になりました。おはようございます。ちょっと雨どうにかならんかな。雨前の塩の方が良かったな。雨はね、はい、こんな感じでね、砂を設置して、最後にねこの周りをね埋めていきます。サボテンをこの上に置くんだけど、サボテンの高さまでこうやって壁を作っちゃってください。多分ねこの高さまで壁を作っちゃえば、サボテンがねこの壁まで飛んでくることはないと思います。裏でねちょっといろいろ実験したんだけども、ランダムチックスピードを上げたいとかしない限りは多分大丈夫、上に飛び出ないです。ランダムチックスピードを上げてサボテンボコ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 ン生成させると飛び出ます。なんでねその辺ちょっとお気をつけてください。さあここまで作ることができたら、サボテンをここにパンパカパンパカパンパンパンと設置して、でサボテンってね一番最初にね見た通り横にブロックがあるとねぶっ壊れます。このブロックというのが当たり判定があるブロックです。松明とかの場合ぶっ壊れません、よいしょ。当たり判定がないブロックの場合はねぶっ壊れないんだけども、当たり判定があるやつ、もうどんなブロックでもこれ当たり判定少なそうな奥のフェンス、はい、ぶっ壊れます。こういう感じでねぶっ壊れるので奥のフェンスを置いていきます。これなんで奥のフェンスかというと、普通のブロックでもぶっ壊れるからいいんだけども、普通のブロックだとねこのね上に乗っちゃうんだよね。収穫されたサボテンがこの置いたブロックの上にこうやって乗っちゃう可能性があるんだよね。それがフェンスの場合はこの当たり判定が 0.5 マス上に行ってるかつ少ないんで、サボテンが上に乗ってしまう可能性が減るという、そういう感じです。で今回ね手抜きです。こういう感じでしましょう。見た目もちょっと可愛い感じでいい感じなんで、こういう感じ、ちょっと上に乗っちゃうねリスクは高まっちゃうけども、まあそうは言っても 0.5 マス上に上がってるんでね、まあほぼほぼ上に上がらないでしょう。そして最後にねここ敵が湧いちゃうかもしれないので、真ん中に松明をポコッと設置します。はい、出来上がり。どうこれ可愛いよねこの感じね。すごいちっちゃくてもうインテリアにももってこいな感じの、部屋の中に作っても可愛い的な感じのものがこちらということで、2022年5月8日17時8分施設ナンバー57インテリアサボテン畑完成。もうね5時なんだよね、早いとこ終わらせないとご飯の時間になっちゃうって、今日すごいねももちゃんが寝てくれてね、いっぱい寝た分収録ができなくって言って久しぶりに看板つけるとこをねお見せしたけど、もうすでにね施設ナンバー57まで行ってます。早いね。ということでね、こんな感じのものができたんだけどね、今度はねもうちょっとさらにコンパクトな小スペースにかつ場所効率のいいものをね作っていきます。用意するもの、ホッパー、レール、あと鉄やらなんやら、あとチェスト、はい、これらのアイテムを持っていきましょう。ここにねこうやってチェストを設置して、ここに向けてホッパーを設置していきます。ポンポンポンとやって、今7マスのとこまで行ってるんだけども、1マスでボバレスイ1マス手前までね設置します。こんな感じで同じようにこっちもポンポンと設置して、こっち側もポンポンとやって、 5×5 のものが出来上がったら、あとは空いてるこのね、ま、中のとこにホッパーをさらにポンポンと設置していきます。はい、こんな感じ。そしたらねこの上にねサバ砂を置いてねサボテンを設置していくんだけども、場所効率がめちゃくちゃいいものを作っていくということでね、今回何を使っていくかというとね、こんな感じでレールを設置して、もうレールを設置したら次何をね使うかもうお分かりかと思います。もうねこの動画を私のこのふたくらをね見てくれてる皆さんならもうお分かりでしょう。そう、その通り、トロッコとホッパーを使って作ることができるホッパー付きトロッコ、これを使っていきます。 1,2,3,4,5,6,7,8,9 個、9個のホッパー付きトロッコを使ってサボテンのね収穫をしていく大作戦です。ホッパーを9個作って、ホッパー付きトロッコも、あ、待って、ホッパー、今、待って、私すでに1個持ってる状態で、今9個作っちゃったか、これ全部10個作ってる。まあいいや。はい、これでホッパー付きトロッコを9個作ったので、あとはここにホッパー付きトロッコを設置していくんだけど、その前に砂をゲットしておきます。砂を置いてからホッパー付きトロッコを置きます。これを置いてホッパー付きトロッコ。これを置いてホッパー付きトロッコ。で、線路を外す。線路を外す。こんな感じでねやっていきます。なんでね砂を先に置いたかというと、ホッパー付きトロッコを置いた後にね砂を置こうとするとね、ホッパー付きトロッコ開いちゃうんだよね。線路のところの上に置こうとしても、うん、ねうまくいかない的な、そういう感じになっちゃうので、先にね
ホッパー付きトロッコを置く前に砂を置いてからホッパー付きトロッコを置くようにしましょう。で最後に線路をね回収することで上から砂が落ちてきてこういう感じでね重なります。この形先にね砂を置いてからホッパー付きトロッコを置くようにしましょう。じゃないとねさっきみたいにねあーってなっちゃうんでね私が。ということでこんな感じでやっていて、もうこの形はもう、ね、今まで2クアで何度これをやってきたかっていう話だから今更だけども、このブロックの同じ高さのところにホッパー付きトロッコが行くことでその上にね落ちたアイテムを一瞬で回収してくれるというそういうやつです。その一瞬で回収してくれるっていうのがめちゃくちゃすごくて、一瞬ってどれぐらい一瞬かというとアイテムが消えないぐらいの一瞬です。通常ねサボテンの上にねアイテムが落ちてしまうと消える。まあ、ちょっとやってみようか。サボテンの上にサボテンの横からでも何でもアイテムが落ちたらね、横からじゃちょっとわかりにくいね、上にアイテムが落ちるとほらこんな感じアイテムが消えちゃうんだけども、これが下にホッパー付きトロッコがあるとどうなるかというと、はい、ここにホッパー付きトロッコあります。上からアイテムがサボテンでいいかな、サボテンが収穫されて上からこうやってアイテム行った時にシューッと今中入ってたでしょ、中にね吸い込まれていってしっかりね回収してくれます。そういう感じのやつ、熱いからやだよ、まあ、なんでねとてもとても素敵ですねっていうそういう感じです。ということでこれで、周り全部じゃなくてホッパー付きトロッコと砂を設置することができました。そして今度はここにすべてサボテンを設置していきます。サボテンを設置したらガラスを用意しましょう。ガラスを上にねもうすべてこういう感じでサボテンの上にすべてガラスを設置していきます。でこのままだとねここで収穫されたサボテンが外にピャーっていっちゃうかもしれないので、もう1マスずつこういう感じでもう1マスずつ周りにガラスを設置します。そして最後にシルクタッチ付きのツルハシ、みんなね持ってると思います。シルクタッチ付きのツルハシを使ってサボテンの1個上のガラス、それらをすべてこうやって回収します。これね回収されたガラスはしっかりと下のホッパー付きトロッコによって回収されていくのでなくなることがないので安心してください。はい、出来上がり出来上がりました。もうこれで完成です。これでそれぞれのねサボテンが成長した時にこの周りに設置したガラスによって、あ、今もうすでに壊れたかな、壊れて、それでこのホッパーによってぐーっとこの中に入っていくっていう、壊れてないね、成長してないですね。こっちそろそろ成長したかな、1個ぐらい。でん、あ、1個、この1個が果たして今回成長してやつなのかもわからんけど、夜だ。おや、おやすみなさい。ということで2022年5月8日17時17分施設ナンバー058コンパクトサボテン畑完成。ちょっと待って、何分経った？10分経たずしてこれ作れた、すごいめちゃくちゃ簡単に作ることができる2つですね。そしたら最後にね、まあ、こんだけじゃね正直サボテン全然たまりません。まあ放置してればいいじゃんっていう話かもしれないけど、もうちょっとねサクサクたまるようなものがねあってもいいなっていう風に思ってると思います皆さん。なんでねお次はねもうちょっとサクサクたまるようなそういう感じのねでっかいめのものを作っていきましょう。ってことでちょっと待って、無限水源がないといろいろ不便だと思うから先にね近くにね無限水源を作っておきます。サトウキビ畑がねたくさん無限水源があるので近くにサトウキビ畑があるといいですね。ってことでここに無限水源を作っておいて、お腹が空いたので焼き豚を食べておいて、最後に作るこれね大きいバージョンなんだけども、この一番最初に作ったこれの大きいバージョンです。これをもうちょっと大きくしていこう大作線をね今からやっていきます。ということでどういう感じでやっていくか、ポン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 ととりあえず周りをね囲っていきましょう。 11×11 のちっちゃい感じのコンパクトな、コンパクトではないけどもね綺麗な、綺麗ってなんだはい、こんな感じでね周り囲いました。そしたらねこれ四隅からね水を流します。ここと、ここと、ここと、ここ、こういう感じで水を流します。そうすると、ね、一番ねこのここに行き着くようになります。ここに行き着いたものをホッパーで回収してチェストに入れていくという感じのことをやるので、まあここもねこういう感じで、まあ、適当に下までやっといて、そうねこっちの方にこうやってまた行かせて、まあ、ここからね上がっていくような感じのものを作っておきます。今回ねちょっと時間かかりそうなので、時間そんなことないかなまあ例えばだけども、ここにチェストをパパパパーと置いてホッパーをパパパパーと置いていくみたいな、そういう感じのことをねやっていきます。
ちょっと今回ちょっとね割愛します。ちょっと時間かかりそうなんでね、先に本編いきましょう。ここにね、向こうと同じような感じで砂やらなんやらを置いていきます。で、向こうでもやったけども、今回多分ねこういう風に直接砂をね置いていってしまっても多分大丈夫です。多分どこに落ちてもちゃんとアイテムね一番下までね行き着くと思うんだよね。ほらなんやかんやね、どこに落ちても行き着くんだよこれ。ほらなんやかんやね、これね、いい感じだもんで、ね、このまま作ってもいいと思います。だけど今回ね一応ね裏作業で作ったものがねもうすでに完成してあるものがね用意してあるんだけども、それがね水流を邪魔しない的な感じのもので作っているので、今回は水流を邪魔しないパターンで作ります。邪魔するパターンでも間違いなくうまくいくと思います、多分。ということで、水流を邪魔しないように2マスずつこうやってブロックを設置していって、その上に砂を設置します。これね最終的に周りに壁を囲っていくんだけども、壁は一番最後に作った方がいいです。こうやって落ちた時にねリカバリーできなくなっちゃうので、壁は一番最後に作りましょう。はい、ここまでいったらね、一旦下の水流を邪魔してる部分これ外しましょう。水流をね邪魔しないように作る、それが今回のコンセプトなんでね、しっかりと邪魔なブロックは外してしまって、はい、こんな感じで、これねツルハシで今やってるんだけどね、土とかにしてね下の素材を壊しにくいようなものでやった方がいいです。今回ツルハシで壊した時に下のやつも壊れちゃうかもしれないんでね、土だとね下と適正ツールが別になるので壊れにくくなるのでね。そしたらね、ここにサボテンを設置していくんだけど、このタイミングで一回ね周りを囲っちゃいましょう。3マスずつ、さっき作ったのと同じですね、3マスずつこういう感じでガラスやら壁やらを設置していきます。はい、こんな感じで設置しました。1マスちょっとね1個置いておきます、下に落ちてしまった時用と、あとこれからの作業用にね。で、ここでサボテンをね最後に設置していくんだけども、やばいサボテンが足りない24個ぐらいあった方がいいんだけどね、まあいいや。サボテンを設置しつつ、フェンスもね設置一緒にしていきます。フェンスはねこうやってサボテンを2マス上げて、後からねフェンスをこうやって設置することで綺麗に簡単に設置することができます。回収したい。はい、サボテンできてないかな、えい。あ、こっちはサボテンできてないかな、えい。あ結構サボテンできるの遅いんでね、気をつけてください。そしたら同じようにこっち側、反対側もこうやってやって、これブロックでもいいんだけどね、サボテンじゃなくて、サボテンの方がやりやすくてやってるけども、上にブロックを設置して、その後にフェンスを設置するでも全然大丈夫です。そしたら最後に真ん中のところに、あれあれサボテン消えた？あ、サボテンがサボテンで壊れちゃった。そうでしょ。あら、ちょっと一旦ちょっとこっちのサボテン回収します。はい、ということでサボテンこうやってすべて置きました。これだけだとさすがにねちっちゃい、なんで今回はこれをさらに上の方にボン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 と同じようなものを積み重ねていきます。ということで、まあ、昔作ったここに滑らかな石がたくさんあるので、この滑らかな石を使って、滑らかな石じゃなくてもいいのか、あ、確か石レンガで作った気がする裏作業の時は石レンガで作った気がするから、まあ、なんのやつでもいいです。ハーフブロックを作りましょう。石レンガのハーフブロックを作って、で、このフェンスの上にブロックを設置して、上付きハーフブロックになるようにハーフブロックを設置します。そしたらこれはぶっ壊しちゃって、このね上にこういう風にね、すべて1階部分の天井かつ2階部分の床の部分をこういう感じで作っていきます。これなんでこれ一個一個床を作るかというとね、サボテンが消える確率を減らす、このまんまこれ上に積み重ねればいいじゃんって思うんだけども、それだとねサボテンの上にサボテンが落ちてしまう確率が結構高くて、効率があまりよろしくなくなっちゃうんだよね。まあそれの感じをなくすためとかのためです。こうすることで効率結構良くなるんでね。そしたら壁もこういう風に上まで上げて、あ、ここはいらないです。ここにねサボテンが落ちることはほぼないのでね、ここいらないです。四隅をこういう感じでね上まで上げていきます。そしてここすべてこういう風に設置して、ここにね2段目を作っていきます。壁をこうやって伸ばした部分を壁にして、こういう感じなんだけど、なんか夜な気がするぞ、なんか暗くなってる気がするぞ。あ、夜だ。おーや、すみなさい。ほーい、おはようございます。そしたらね2階分を作っていくんだけど、ちょっといかんせん今回ねサボテンがございません。サボテンがないのでね、ちょっと触りの部分だけやっていきます。ということで水を回収して、水をね四隅に設置するんだけども、ここ下がねハーフブロックなので設置する場所気をつけてください。ハーフブロックに向けて設置しちゃうと水が下にダバーしてしまうので、
ので横のこの普通のブロックのところに向けて水を設置していきます。横をこうやって四隅にこうやって水を設置してこうなりました。でここにまた穴を開けていくんだけども、今このままだとねアイテムがこの周りのサボテンにぶつかって消えちゃう可能性があります。これ流れていくんだけども取っちゃったで流れていくんだけどもサボテンにたまたまでこっちの方から流れた時、こっちの方から流れた時にこうやってサボテンの上に乗っちゃったりとかして消えちゃったりとかします。なんでこれ消えない対策を最後にしておきましょう。消えない対策といっても消えることはよくあるんだけども、なるべく消えなくする対策です。ということでトラップドアを作って、あそうだ、せっかくだからねどれぐらい消えちゃうのっていうのをちょっと試してみましょう。今のまま作ったらどれだけのサボテンが消えてしまうのか試しにね、適当にハーフブロックを10個ほど投げてみます。こういう感じでいろんなところに落ちた想定で、これ10個かな、10個ほど投げました。これで10個投げたうちどれぐらいが一番下まで行ってるか、36スタートでファ46、あ全部行ってるわあれ全部行ってんじゃん。ちょっと待って困る、それ消えて欲しかった。何個かはチェスト投げるか、ちょっと今投げるもの間違えたな。チェスト投げましょう、チェスト。あ、まあ、サボテンが2個増えてる、やった。これね私ね裏でやった時ね4個ぐらい消えたんだよね。困るってなったんだけどさ、シュート、こんな感じでね来ました。そして落ちてきたものはででん7個、ほら結構消えちゃうんで、これ結構消えないようにさせるためにさっき作ったトラップドアを使いましょう。1箇所開いてるんでね、こっから中に入っていって四隅にトラップドアを設置するんだけども、今普通にこうやって設置するとねちょっと空きができちゃうので、ハーフブロックをねこの周りをこういう風に設置した上でトラップドアを、あやべ逆向きだ、これ設置するときにね下穴開いてるときにねこうやって穴塞いときましょう。そうすれば置き間違えたときにね冷静に対処できます。ということでトラップドアをこういう感じで設置していきます。こうすることでねサボテンの方に向かってるアイテムをここで一度押さえる的な感じのことができるので、これでねほぼほぼ 100% 勇気ですね。どれぐらい 100% 勇気かというと、あもう 100% 勇気なんでね鉄インゴットいきましょう。鉄インゴットをちょっと流してみます。もうね消える可能性がそんなにないんでね、サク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 14個流しちゃいます。14個のうち何個サボテンの上に落ちてしまったか、これ確認していきます。まあもうこれがあるんでね消えることほぼないと思うからね。あーびっくりした全部消えたと思った。よいしょ、14個、はい、こんな感じでね消えなくなります。あのたまにごくまれに当たっちゃうこともあると思うけども、だいたい消えないのでねこれで大丈夫です。ってことでねこんな感じでね全く同じものを上の方にズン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 と上げたものがこちらになりますどうですか、1段目2段目3段4段5段6段7段のサボテン畑を作っていました。すごい速さで、結構音聞いてるとねボフボフって聞こえるんだけども、結構いい感じの速い、あ危ない速さでね落ちてきますサボテンが。ちょっとせっかくなんでちょっと見てみましょう。ででん、はい1,2,3,4、 1日ぐらい放置したかな、確か 3,4,5 時間ぐらいかな放置しました。それでこんだけ集まって、あれ今増えたでしょ、バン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 増えていきます。でこれがねもう結構何がいいかというとね、向こうから見た時ねこっちから見た時ね、ほらあっ圧倒的存在感これね7段以上ボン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 と上げてもこんなになってもいいかなと思ったんだけどね、まあいかんせん時間がなかったんでねこんだけにしておきました。あんまり大きくしすぎてもねサボテンそんな使い道ないんでね、まあ十分でしょうっていう感じで、で中もねこういう感じでほんの少しだけね変えました。変えたというかあのチェストを置いただけなんだけどね、ここにしっかりとサボテンが入るようになっています。さっき45だったのに、うん45だよね、もう47になってる、早いね。でちなみにね作ってる最中にこっち側のサボテンも結構ねほらね結構増えてて、こっちのサボテン4スタックと43個で、こっちのサボテンが、1スタックと35個なんで、まあ当たり前だけどこっちの方が増えるのは早いですね。2022年5月8日17時38分施設ナンバー05977段サトウキビ畑完成ということでね、なんと見てこれは17時38分でしょ、なんとこれ作るのに21分しか経ってないというわけじゃなくね、裏で作ってこれを作り終わったデータとこれを作る前のデータを残しておいて、これとこれは録画しながらもう一回作ってっていうのをやっているのが2クラです。もうなる
べく録画時間を少なくしようというそういう作戦でね。ということでこれでねサボテンが大量に手に入なったんで、サボテンを使った染料、緑の染料をね作ることができるようになりました。オチも考えたんだけど、なんだっけ、あー、オチ、これね、サボテンでしょ、サボテンがこれ一番いいやつ、11マスじゃんね、横幅縦幅11マス、そして7段作ったセブンイレブン。